人間が生きていくうちに学ぶことっていうのは植物の生命力、土のぬくもり、ね、やはりそういうものを肌で感じることが一番、肌で感じる、五感で感じる、これが一番大事なことだと思うよ。五感で感じる、うんうん、赤子の心、赤ちゃんの気持ち、パパ何やろ、ママあれ何、パパ何、おじいちゃんあれ何、いつも満足しない、もっともっと、どうしたらもっともっと考える、うんね、今の時代はものすごい激変の時代だから、激変に対応するにはもっと激変しなきゃ勝てない、いいチャンスだと思うよ。この壁がある、大きな壁を乗り越えるためには、ね、この壁をとても渡れない、じゃあこっちから行くか、こっちから行くか、じゃあ下に穴を掘って下から行くか、いろいろな方法があると思うよ、うん。針金かけだけじゃないよ、あんな針金巻き職人じゃダメなの、もっといろんなものを見れなきゃダメ、うん、だからうちに来た弟子、穴掘ったりそんなのやらされて針金かけを教えてもらわなかったってね、そんなんじゃない、全部が勉強なの、針金かけだけは勉強じゃないんだよ、うん、あらゆるものから学べるよ、焼き物でも彫刻でも絵でも全てのものから学べる、あ、こういう考え方もあるんだ、こういうものの捉え方もあるんだ、全てから学ぶことは必要だよな、うんうん、だからこの東博の絵だってこの力強さ、はい、やっぱり墨絵の白黒のインパクト、うん、線の動き、全てそこから学べる、うん、生命力、うん、ね、だから木を描いてる木、これ空気なの、ひまわりはこれは油絵だから、こっちはあのすっきりしてるでしょ、墨絵だから、油絵の場合はやっぱりこう重ねていくわけだからな、ペンキを、でも思いがこの重ねによって強調されてるよな、うん、でもゴッホのこのひまわりだって生きた部分と死んだ部分をしっかり彼なりに表現してるわけだよね、この力強さもはっきりわかるよ、うん、まさに命を変えてるわけだよね、葉が落ちてね、で葉をして実を結んで、来年の春に向かっての新しい新芽の準備をする、はい、芽出しの準備、全て命です、うんうん、次の世代に受け継いで、うん、実も落ちるし新しい芽も出るしっていう、はい、命の継続だな、うんうん、とにかく貧乏っていうのは最高の俺は教育だと思うな、うん、物がない貧乏、そうすれば知恵が湧く、どうすればどうしたら、え、どうすればどうしたらっていう知恵が湧いてくるじゃん、 それは大事なことよ。小林君が今あるのは盆栽に生かされて、そして多くのお客さんに生かされ、ね、弟子にも生かされ、そして今俺があるんだよ、うん、だから俺は弟子を教えるんじゃなくて、弟子からも学ぶことがいっぱいあるけど。感性を磨かなきゃ、感性を磨くためには生きるか死ぬかのギリギリのところまで追い込まれなきゃ感性は磨かれない、うん、生き残るために必要なのは盆栽の本質をしっかり見抜くことだ。なぜ空間が必要なのか、空間によって線の動きを見せるためには空間が必要なの、うん、無駄な枝を省くことも必要だろうし、主観から一点に習うわけだよ、主観からその線の動きを習うわけだよ、うん、何が主か、ね、枝じゃないんだよ、どれが主かっていうことから、それにみんな身に慣れしていけば、うん、一つの綺麗なバランスの取れた盆栽になる、主流を見抜かなきゃ、主流、どれが主流かってことを見抜くこと、これが大事なこと。最終的には盆栽を飾る経度、そこまでいくと思うよ、うん、で経度はイコール禅の世界ですよ、それがまさに経度だと思う、経度によって盆栽の究極を教えることだな、うん。